おはようございます。2021年1月22日朝6時40分の波状況です。波ありますね。で、風の方も弱いんで比較的荒れそうなんですけど、雨です。で、朝一入ろうかなと思ったんですけど、もう明るくなるのが遅すぎて、もうちょっとね、諦めました。これもうめっちゃ、もうこれ乗りたい、グーフィーみたいな。で、しかも指の捻挫が治ってなくって、ちょっとまたやっちゃった感じなんで、ちょっと今日はおとなしくしようかなと思います。というわけで天気は雨、まあ雨っちゅっても、まあ小雨なんで、まあ薄曇りっていう感じですね。で、今日の日の出が6時56分なんで、あと15分ぐらいですねで日の出になります。まあ日の出は見れないでしょうと言った感じです。で、波の方が、まあ腰、セットで腰ですかねぐらいの波は来てます。もう今日めっちゃやりたかったのになと思って、まあでもしょうがないですね、怪我なんで。で、釣りの方なんですけど、釣り人はまあ普通の、ね、平日に比べたらやっぱもうこれ週末になるんで多いかなっていう感じはします。ただまあ釣れてなさそうですね、今日もね。パーッと見た感じ、ちょっとなんかバックウォッシュっぽいぽよぽよが入ってますけど、ちょっとぽよぽよしとる感じだね、こっちは。
まあ、セット感はちょっとあるけど、まあ、普通にやれそうな波っすね、これなら。にしても手が痛いもんでダメです。まあ、というわけで朝の波状況の方ね、終わろうかなと思います。でこの後週末のね概況の方をまとめたものがあるんで、まあ、そちらの方もねチェックよろしくお願いします。ではどうぞ。はい、というわけで週末の波予想、加工モデルを見てわかるかなと思うんですけど、爆弾低気圧が通過しそうな感じですね。で、一個手前側のね、小さめのやつが明日、明後日にかけて通過します。なんでそれに伴ってサイズ上がります。で、風の方も比較的土日の方はね、弱いんで、やれると思います、今週末は。で、日曜日、急にね、サイズが上がる可能性があるんで、波の状況だけはね、十分注意してやられるといいかなと思います。まあ、土曜日はまあ、安全にやれるかなって範囲ですね。はい。で、天気。雨がポツポツ降りそうな感じですけど、基本曇りの午前中。で、まあ、そっから雨になっちゃうかなって感じですね。で、土日はもう基本雨です。はい。で、ただ風は弱いんで、まあ、いい感じでサーフィンできるかなと思いますんで、今週末も安全にサーフィンなさってください。いつもね、ご覧いただいてありがとうございます。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いいたします。それではまた。